い、じゃあマリちゃん、チャレンジの7月号のテストやってみたいと思います。はい、頑張ってね。絵に合う文章、本にのように合う字を書きましょう。和と葉の違いだね。うん、任せてって感じ。うん、まだ難しい。うん、任せてって感じ。あ、すごいじゃん。お父さんはなんだろうね。ちょっとなんか見えたよ。見えた？当てればいいんだよ。そうだね。あ、ポケモン。全部ポケモン。じゃあいいじゃん。あ、見えた見えた。あ、スイ？うん。せーの。おお、かわいい。何これ？あ、すごい、サーフィン。サーフィンしてる。あ、何イズちゃん？イズはこれ探偵。何これ？あ、すごい。これ。あ、かわいい。何の欲しかったものが出た。ほら見て、これだったよ。こんな感じでスコップとシャベルなのか。へぇ、ピカチュウだ。こうやってできるんだ。こうやってじゃあほら、見なくなるよ。見て、ほら、こうやってできるんだ。反対反対反対。うん、逆に反対だよ。かわいい。これ笛、他の音で誰にしますか。これにします。すごい、笛なんだ。こんな感じで笛も当たったよ。ほら、ここで吹くんだね。面白い。サーフィンじゃなかったね。間違っちゃったよ。はい、みなこん起きました。ママの声がうるさくて起きちゃいました。ごめんね。二人が笑っちゃってね。まこさん、まこさんどうしたんですか。いいですよ。いいですよ。おーよ。で、始まり。今日は天気だな。もうすぐで名前書くよ。そしてカバさんがいました。もうすぐでもうすぐでカリンがいました。ねえマリ、ここに女の子がいるんだよ。女の子。マリ、誰の子が好き？誰の子が好きなの？うん、どれの子？誰の子？これか、これか、これか、これ。じゃあねんねはどれの？おちぶとママのチブ。チブくの。ねえ！このおとママちゃんはどこが好きだな？これ。これ。明日はいよいよ保育園と小学校ね。頑張ってね。髪を
もう8時半です。あともうちょっとしたら寝るよ。ね。